今回の動画は我が家がリピート購入している最強の乾燥食品と災害時にも手軽に栄養補給できる理想的な食材を見つけたので合わせて5点ご紹介します。動画の後半ではそれらを合わせて超簡単栄養満点無添加即席スープも作っているので最後までご覧いただけると嬉しいです。ドライフルーツ栄養たっぷりさんざしです。漢方薬としても使用されているさんざしですが、数年前台湾茶の専門店で出会い、その時のさんざしと比べてもこちらの無農薬栽培のさんざしは一回り大きい立派なサイズです。ビタミン、ミネラル、ポリフェノール、食物繊維、カルシウム、クエン酸、マグネシウムが含まれていてスーパーフードと呼ばれています。さんざしは甘酸っぱいので白湯に落としたり他の食材と一緒に煮込んだりと使い方はいろいろです。おつまみのようにこのままでも食べられますが、カラッカラに乾燥し硬いので歯が弱い方は注意してくださいね。またさんざしの粉を砂糖で固めたものはカルディでも見かけるくらい手に入りやすく甘酸っぱくて美味しいですが、砂糖が使われているので止まらない美味しさが危険です。マキベリーパウダー、ビタミン、ポリフェノールの宝庫。ポリフェノール含有量はあのアサイーの 5.4 倍もあり、ブルーベリーの14倍です。過去動画で何度かご紹介した日賀さんのマキベリーパウダーの在庫がなくなったので再度購入を考えていたところ、かなりの値上がりで諦めていましたが、こちらの無添加オーガニックマキベリーを見つけました。抗酸化力の高いマキベリー、常に備えておきたい食品です。我が家はオートミールにトッピングして取っています。鮮やかな色からも元気がもらえます。ホタテ干し貝柱です。ホタテの貝柱の栄養がギュッと詰まった干し貝柱はタンパク質やタウリン、ビタミン B12 も豊富で、タウリンはアミノ酸の一種で人の体の恒常性の維持に重要な作用があり、ビタミン B12 は水溶性のビタミンで神経や血液細胞を健康に保ったり DNA の生成を助ける働きがある栄養素。これらの栄養を含む干し貝柱はこのままつまめる最強の保存食品ですね。今回はちょっと奮発して大粒サイズを購入しましたが、訳ありお得な割れ品などもあるので備蓄用には訳あり商品でも十分だと思います。小袋サイズならこのまま防災リュックに忍ばせたいスーパーフードです。青さのりです。過去のこちらの動画でもご紹介していますが、この青さのりすごく香りが良くて、これを食べると他が物足りなく感じるほど一押しの青さのりです。海藻類はミネラルが豊富ですが、青さはマグネシウム含有量がダントツで多いです。乾燥わかめ 100g 中マグネシウム含有量は 460mg、 青さは 100g 中
マグネシウム含有量は 3200mg。 マグネシウム不足になると足がつるなどの筋肉の痙攣や不整脈などの症状が起こりやすく、慢性的に不足すると動脈硬化症や骨粗鬆症、糖尿病などの生活習慣病のリスクを高める可能性があるようです。多くの日本人がマグネシウム不足のようで、手軽に摂れるアオサは欠かせない食品です。自然の恵みだし、こちらの商品も過去動画でご紹介しましたが、お湯に溶かすだけで魚を丸ごと食べられる栄養スープです。化学調味料不使用、食塩不使用の無添加スープ。我が家は2人暮らしなので酸化しにくい個包装タイプをリピート購入しています。料理はもちろんですが、インスタントスープのように飲め、賞味期限も2年以上あるので簡単に栄養が摂取できるありがたい出汁です。この後この出汁をベースに最強の即席スープを作ります。非常食、備蓄食で気になるのが添加物ですね。普段食べ慣れていない食事が続くのが気になります。今回ご紹介した乾燥食品はどれも無添加で保存もでき、ほとんど調理不要なので、それらを合わせて無添加即席スープを作ります。ただ合わせるだけなのでとても簡単。一つ一つの食材の旨味がすごいですが、恵み出汁は薄味なので、それぞれの旨味が喧嘩せず、香り豊かで干し貝柱の食感も楽しめる栄養満点のスープになりました。これに山ざしを加えれば少し酸味も加わり、食欲がない時にもすっきり飲めそうです。魚丸ごとスープに青さのマグネシウム、干し貝柱のタンパク質とタウリンなどビタミン、ミネラルも豊富な即席スープの出来上がりです。これは命のスープと言っても過言ではありません。